皆さんこんにちは。 FM 議論をお聞きの皆さんこんにちは。時刻は5時を回りました。 77.7MHz FM 議論よりサザンブリーズをお届けいたします。本日トロピカルビーチの方よりお届けしております。木曜日の担当は私キャンです。そして私がまだ2回目なので今日はお手伝いというかお助けていただくために、はい、お助けマンで来ました。 FM 議論のめぐです。はい、よろしくお願いします。めぐさんがお助けに来ていただいております。はい、ではこの後6時までお付き合いください。はい、よろしくお願いします。はい、で本日の、まずテーマから発表しちゃおうかなと思ってるんですけど、はい、今日のテーマは今日のテーマ、先週ですね、僕が初めてなので初めてということでやりましたけど、はい、今日は2回目ということで、はい、セカンドそのままですね。そのままです。今日のテーマセカンドです。はい、2回連続こんなのでいいのかなって皆さん思いでしょうが、はい、どうしても僕セカンドをやりたかったんです。セカンドをやりたかったんです。はい、2という数字が一番好きなので。あ、2が好きなんですか。はい。後々その理由も含めながらお話しするために、ね、皆さんもなんかセカンド、2番目の何々とか、なんか2にまつわるエピソードとか、はい、なんかそういったものを投稿していただいて、僕の方もまたそれを答えていきたいなと思っております。ね、はい、今日もたくさんメールメッセージお待ちしております。はい、メールアドレスの方は 797fmginowan.com、 メールアドレス 797@fmginowan.com、 FM ギノワンでは、電波の他にもツイキャス、ユーストリーム、そしてサイマル放送でもお楽しみいただけます。パソコンからお聞きの方は、FM ギノワンのホームページからリッスンラジオで再生をクリック、スマホからは無料アプリリスラジオでお聴きください。はい、はい、まず曲からいきたいんですけど、ちょっと準備しましょうね。はい、今日はねキャン君が曲をたくさん用意してくれてます。はい、そうです。ビーチにビーチに合う曲ですか。合う曲を、はい、選曲しているのでまずお届けしたいと思います。もう少しかかりますね。ビーチということなので、はい、アビーチという DJ さんの曲を、アビーチさんっていう、はい、ただ全然ビーチじゃないんですけど名前がアビーチっていう、アビーチ、はい、彼といい、ね、そうですね、若手の、ニッキーロメロさんっていう、DJ さんコラボして作ってる曲がすごくトロピカルなイメージで、トロピカルビーチぴったりじゃないですか。はい、ぴったりですよ。もうすごくこの曲入ると思うんで、ぜひ皆さんにご紹介したいなということで、今日曲の方を、はい、準備できました。アビーチ&ニッキー・ロメロ、 I could be with that one。 ちょっと大きいかな。今の気象情報等を準備したいと思います。なんかネットのつながりが悪いのかな、さっき画面が全然出てなかった。あ、ちょっとタブレットを防災情報からこれを読み上げる形です。うんうん、のバブルフェスの会場を作ってるらしい。バブルフェス、砂浜にプールを作ってるらしい。あ、中に飛ばすらしい。面白い。
お届けしましたのは、アビーチとニッキー・ロメロで、I could be the one でした。そうですね、今から道路交通情報とお天気の方に参りたいと思います。はい。かかってないかな？曲が、フェーダーが。フェーダーが弱い。あ、こっち。ヤン君頑張っております。はい。では、お天気からお伝えしてください。はい。本日の天気ですが、はい、今夜、13日は、西の風、後、南西の風に変わります。で、晴れで所により夜は、夜の初め頃まで雷を伴う。雷、はい、またか。そうですね。夕立がありそう。夕立、まあでも周辺の雲の状況は今のところは大丈夫なんですけど、そうですね、ここただ、はい、やはり局所的な雨と心配になりますので、何か黒い雲を見たり、なんか光ってるのを見かけたら屋内の方に、はい、気をつけましょう。はい、ください。波の高さは1メートルとなっております。はい、で、そうですね、降水確率の方自体は今からの時間 10% ということなので、はい、やはりそういった局所的な雨が、心配になっているのですかね。はい、はい、気温の予報等は今のところ出ておりませんが、明日の方が、最高気温33度で、朝の最低が27度と予測が出ております。皆さん今日も暑い夜になりますので、体調管理の方気をつけられてください。はい、では道路交通情報の方に参りたいと思います。はい、沖縄自動車道の方は特に混雑見えておりません。はい、スムーズに流れています。はい、宜野湾市内の、一般道の方ですが、城前から牧港のあたりですかね。ぐすくまです。ぐすくまから牧港にかけて、はい、失礼いたしました。ぐすくまから牧港にかけて、渋滞の方起きているようです。はい、王者名から、前原の方もそうですね、まあ、渋滞、双方渋滞来ておりますので、はい、皆様気をつけて運転されてください。その他、すみません、今西さん気になるところあります？あと公営交差点付近一部渋滞しております。あ、公営交差点付近、はい、その他宜野湾市内はスムーズに流れているようです。はい、はい、今から帰宅とかも増えますから、皆さん運転の方十分注意されてください。今からですね、CM の後ちょっとゲストさん来ていただいておりますので、まあ、ゲストさんを紹介してからちょっとお話し参りたいと思います。はい、では皆さん、では一旦 CM です。
ぱなしじゃないと聞こえない、うん、つけっぱなしじゃないと。せいやくんとはまた違うたどたどしいお知らせでした。もうまだまだ慣れてないのも見え見えです。練習しましょう。はい、いっぱい鍛えてください。マイクがですね、3本しかないので、はい、あのお二人で交互に使っていただきます。スイッチを入れてきます。独占です。あと1分くらいなんですけど、もうすぐあのお二人の紹介に入りますので、まあ、自己紹介お願いしますということで。はい、分かりました。よろしくお願いします。その後もそのままあのお話移ってもいいので。またご一緒にしようね。どうぞ。基本この説明が終わってから僕たちの方がこう入るような形にしました。20秒かかりますね。はい。オープニングが流れてじゃあこっちの BGM にする。そうですね。あ、でも BGM もそのまま、はい、あ、オープニング。はい、皆さんどうも、お聞きの皆さんありがとうございます。本日木曜担当のキャンです。今日はですね、ユストさんが来られておりますので、はい、お二人に自己紹介をしていただいてから、まあ、ちょっとお話の方伺いたいと思います。では、すみません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。私、宜野湾市教育委員会障害学習課文化スポーツ振興係から来ました、ご育長翔です。はい、私、沖縄県俳優協会会員の千奈剛です。はい、よろしくお願いします。今日はよろしくお願いします。本日はどのようなご用件で。ご用件で、どういったお知らせですか。はい、今日はですね、はい、実は、宜野湾市教育委員会が自主事業をしています、創作市民劇の出演者の募集をですね、はい、ラジオをこの場をお借りしてですね、はい、お知らせに参りました。市民劇ですか。はい、これは毎年やってるんですか。はい、毎年というか、あの2年に1回ですね、実施や公演やっております。はい、今年はどんな市民劇ですか。はい、今年は、大蛇な地域をですね、舞台に、繰り広げますこの市民劇はですね、このあらすじといたしまして、過去に、現代から過去に戻り、はい、それからまた徐々に、現代に戻っていくという、大雑把ではございません。そういった感じの、はい、物語と過去にタイムスリップする感じですか。はい、面白そうです。で、主人公がですね、はい、3人の子供たちがいまして、はい、また過去に3人の子供たちがですね、はい、サトゥ王の時代で、昭和初期の時代、はい、さらには戦時中、それぞれタイムスリップをしてですね、はい、過去の大蛇な地域に生きる人々と交流しながらですね、地域への愛着や絆、友情の素晴らしさをですね、体験していくという物語になっております。面白そうですね。この大蛇なを舞台にしてるっていうことですか。はい、そうですね。はい、これは本当にあった歴史のお話が含まれてるんですか。あ、交代します。はい、今回、市民劇演出も担当して、はい、で、脚本も手掛けました。あ、私、千奈剛ですけども、創作市民劇ということで、はい、創作なんですね。本当にあった話というよりか、宜野湾市に各地域にある伝説とか、文化財などをモチーフにした物語をちょっと作ってみたということなんですよ。じゃあ宜野湾市にまつわるお話がギュッと
はい、これが根本的にあって、まあ、みんなで、ね、過去を振り返って、まあ、先輩から現在の若い子たちまで交流を深めながら地域をまた見直していこうということで、これが本当のはずだったらタイムスリップがあるということになるんで大変なことになるんですけど、ね、まあ、そんな感じです。面白そうですね。で、募集なんですよね。この募集なんですね。そうなんです。ただいまですね、出演者を募集しておりまして、はい、老若男女問わず、はい、年代も問わずですね、はい、広く募集しております。また、はい、ちなみに、大蛇名地域の話ですので、大蛇名地域の区民の皆様にはですね、出演していただく多くの出演を一致していただきたいなと思いましてですね、はい、そうしております。はい、はい、ぜひ宜野湾市民の皆さん、そして大蛇名区民の皆さん、はい、はい、参加してほしいということなんですが、はい、年齢制限とかってあるんですか？まあ、特にはございません。親子連れでありましたら、赤ん坊でも、はい、その家族で一緒に共演という形もできますので、はい、これはもう脚本っていうのできてるんですか？あ、はい、脚本の方についてはもう全部できておりましてですね。じゃあ、その役に応募してオーディションするっていう感じになるんですか？オーディションは今のところは考えておりません。ああ、皆さん出れるようになってるんですか？はい、ただし、やっぱりそれだけの、また人たちがいれば、またこれを協議しながらですね、はい、役付けをしていきたいなと考えております。応募した皆さんに配役があって。そうですね、楽しそう。そうですね、今現在でもですね、市民は、応募という形で来てるものですが、はい、市外からも、市外からも OK ですか？数名、来てますので、また、また何か、問い合わせ等があれば、また生涯学習課の方まで、はい、お電話いただくと私の方でお伝えいたしますので、はいはいはい、よろしくお願いいたします。はい、これは、本番はいつになりますか？本番はですね、平成30年2月の25日の日曜日になります。来年の2月。はい、はい、そして募集期間はいつまで募集していらっしゃいますか？出演者の募集期間はですね、7月の21日金曜日までとなっておりますが、はい、応募人数が達し次第っていう形で締め切りと考えておりますので、はい、そちらについては全然、お問い合わせの上、この応募用紙を送付していただければ、はい、受け付けますので。受付 OK ということですね。はい、そうです。はい、で、こちらの劇を開催される場所はどこで開催されるんでしょうか？こちらはですね、宜野湾市民会館大ホールとなっております。大ホールで、はい、時間は、午後に公演という形で予定しておりますが、また、近日になり次第、またこの周知をですね、はい、宣伝をですね、ちょっと大々的にやっていこうかなと考えておりますので、はい、大ホールで、はい、人集まりますね。大ホールですよ、はい、大きな舞台で、はい、ね、舞台に立てる。そうですね、毎年ですね、大ホールの方が1200名余り、入る予定なのですが、はい、毎回ですね、2年に1回、結構満杯になるぐらい会えるんですね。それについてもですね、また、ぜひ今回の市民劇も期待をしていいと思っておりますので、はい、そんな舞台に立てるかもしれないですね。出演者募集のお知らせなんですが、今回の舞台に込めた思いとかあればぜひ教えていただきたいんですけど。これ、はい、僕今回の舞台に込めた思い、まさに今日のお題ですか。それと一緒ですね。セカンドということで、セカンドということで、人生のセカンドステージに持っていけたらなと。出てくれる方がこれを機会に自分の引き出しを増やしていくとか、はい、そういう見聞を広げるとか。舞台に立てるってあんまりないと思うんですよ。ないですね、なかなか目指してる方もないですね。なかなか難しい、なかなか難しいっていうのがあるので、はい、そ
それをあのプロアマ問わず募集してるんで、まあ、プロの指導も入りますけど、はい、そこを経験にして自分の何か糧にしていただけたらなと、まさに今回のお題にあった、素晴らしい、さすがですね。ありがとうございます。僕 の, あのお題にお答えいただいて、しかもいきなりでしたけどね。ねえ、熱い思いが思っておりました、はい、ありがとうございます。こういったですね、市民劇っていうのは実はあの僕もですね、学生時代に参加したことあるんですか。はい、あのワークショップで、小学生の時2年ぐらい通って、まあ、あのミュージカルを沖縄市の方だったんですけど、中学生ぐらいの時にやるっていうのを経験してるんですよ。どうでした。すごい思い出に残ってます。やっぱり思い出に残りますよね。はい、はい、もう本当に舞台に立つって、はい、もうなんかいっぱい人が来る中で、セリフがあって動きがあって、でこういうのがやっぱり好きな方って絶対学生さんいっぱいいると思うんで、こんななかなかあの経験って本当に一生のうち何度できるって思うと全然できない人の方が多いので、本当にやりたいと思ったら皆さんぜひ参加されて、で自分の新たな道をやはり開拓していただきたいと思いますよね。そうですね、はい、また応募用紙についてはですね、はい、大蛇地域の三次地域会、はい、または、今市教育委員会の障害学習課、はい、そして、ホームページでご覧になられる方は宜野湾市のホームページ、町の情報、文化芸能の部分でですね、はい、チラシと応募用紙がございますので、そちらをですね、はい、ミートアウトしていただいて、送付していただければ、または持ってきていただければ受け付けますので、どうかよろしくお願いいたします。はい、ラジオ聴きの皆さんもぜひご参加いただければと思いますので、はい、自治会が、どちらになりますか。大蛇自治会と、そして上大蛇自治会、はい、そして大蛇団地自治会のこの3つになります、はいはい、になります。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。何か質問があったりとか、お問い合わせしたいなっていう時の番号ありますか。はい、はい、電話番号は、はい、宜野湾市教育委員会障害学習課、文化スポーツ振興係、お電話番号は 893-4433、 担当は私ゴエですので、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。それではですね、ゴエクさん、最後に、はい、リスナーの皆さんにメッセージをお願いいたします。はい、ではリスナーの皆さん、今回の市民劇は、ちょっと現代風になっておりまして、沖縄芝居またはタイムスリップというちょっと不思議なものが盛りてんこでありますので、もう皆さんぜひ、期待してご覧になってください。またルールをお願いいたします。私は以上です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。津野さんは、はい、はい、たくさんの出演者お待ちしております。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで、今日はですね、市民劇ジャナの出演者募集のお知らせにお越しいただきました。本日はお二人ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。またしばらく番組続きますので、また皆さんにはもう先にお題の答えを言われてしまったんですけど、また、ね、振りますので、はい、ぜひもう一つぐらいご用意いただければと。はい、工事へ引っ張って待っておきます。よろしくお願いいたします。じゃあここで一旦ですね、はい、曲の方に参りたいと思います、はい、音楽もう一曲ビーチに似合うような曲を用意してますのでお聴きください。では、シグマで Nobody to Love。先ほど CM 中も声が聞こえたということで、伊沢さんありがとうございます。はい、ありがとうございます。こういう失敗ばっかり先週から続いてるんですけど、スタジオと違うからね、すみません、慣れないと一つ一つ覚えていかないといけないんです。僕番組持つって知らされたの3週間前なんです。入る1週間前に言われました。もしかしてじゃあバブルの先行ったの。いや、いいんじゃないですか。バブルの質問してしまう。あ、ですか、入ってるかな。そんなじゃあ CM 中のスタジオトークがちょっと入ってた、それ以外は切ってたんですけど、ああちょっと僕の方のミスター操作がまだ至らず。
お時間大丈夫なんですか？あ、大丈夫です。大丈夫です。はい。すいません、ありがとうございます。全然大丈夫。これのチラシってありますか？はい、スタジオに。あ、もうお願いします。はい。こちらになります。はい、ありがとうございます。リューチェルさんも昔は。リューチェルさんですか？創作的に。19。仲間由紀恵さんも。すごいですね。仲間由紀恵さんって宜野湾市民ですか？うん、浦添なんですよ。あ、でもアスカタレントアカデミーの塾生だったり、はい、小学生だったり、経験して、すごい、まあ、現代演劇の方で活動してると思う、今。うん、それプロの方は紹介するの？まあいいよ、紹介する。どうですかね、メールとかは見れますか？あー、来てないですね。じゃあ今日はもうそのまま話をつなぐしかない。大丈夫です、僕一人で。あ、コメントの、あの、そうですね、さっき あのセカンド募集っていうのは、あのコメントでこうやって拾っていくんですけど、ちなみに今あのこのツイートキャスティングの方には今すべての声が入ってます。あ、そうか。はい、こっちには入ってます、はい、ラジオには今入ってないんですけど、しかし皆さんメッセージお願いします。観覧後に龍神正也さんまだコメント来てないですね。あの名古屋って言ってたんで、今雨大変かもしれないです。昨日ニュースになってたんで、名古屋。名古屋の方が。はい。そうです。ニュースでやったね。大雨で。どうかも気をつけていただきたいな。結構水没して道路が、はい、大変だって言ってたんで。ちょっと僕からじゃあ話して、うん、あの今井さんに振って最初は、うん、で CM 挟んでからお二人にまたお話聞くかもしれないです。あ、はい、聴いただいた曲は、シグマで Nobody to Love でした。どうでしょう、あの曲の感じ、なんかビーチに合ってましたね。ビーチな感じですね。ビーチな感じでした。よかった。週末な感じがしました。パーティー的な、ちょっとドライブとかにも合う曲だと思います。いいですね、はい、あの結構こういう曲聴くのが僕大好きで、いろいろと聴いているので、これからもなんかそういうちょっとパーティーチックな曲いろいろご紹介しながら、こう番組をお届けしてまいりたいなと思っております。はい、では、今日あのトークテーマ、あのセカンド。セカンド。はい、募集しておりましたが。募集しております。はい、メッセージまだ来ておりませんので、まず僕の。そうそうそう、2位が好きだっていう話だったんですけど。はい、2位が好きだという理由、ここからまだお答えしていきたいなと思うんですが。うん、なんでですか、2位。あのシンプルな理由、まず最初の、まあ、2つ理由があるんですけど、うん、シンプルな理由は僕あの小学生の時にずっとあのソロバン塾に通っておりまして、はいはいはい、あのソロバンの時にこうパチパチ弾く時に、うん、2って数字がすっごい便利だったんです。なんかその感覚わからない、私ソロバンやってないから。割り算、掛け算割り算って、あの2って倍数なので、うんうん、